場アミゴ小林です。今日はこちら、じゃん、ユーフォルビアステラータ、ユーフォルビアの中でも開墾になる植物ですね。こちら、和名は飛竜、飛ぶ、竜と書いて飛竜ですね。ちょっと見た目飛竜って感じしますよね。これ、ご紹介していきたいと思います。結構開墾植物っていうと、パキポディウムとかアデニウムなんかを想像する方いらっしゃると思うんですけれども、こちらも、開墾ですよね。開墾、根っこの塊って書いて開墾なんですけれども、ユーフォルビアも、結構開墾になるものが、何種類かあります。まず結構代表的ですよね、このステラータ、かっこいいですね。上の部分が、葉っぱというか枝になってて、下のこの部分は、現地だと、地中に埋まってる根っこですね。それを、園芸で楽しむために、あと根っこを少し地中に出して、見た目をこういう感じにしてるやつですね。なんで、この辺はもろ根っこ感があると思います。こういう感じいいですね。ちょっとこう模様っぽい、葉っぱもこういう模様っぽい感じの赤い感じのが入ってる感じ、いいですね。これ、ユーフォルビアステラータ、原産は、南アフリカですね。で、ユーフォルビアで、アフリカ原産なんで寒さはそこまで強くないです。置き場所は、日当たりのいい、風通しのいいところに置いてあげてください。お水やりは、土が乾いたらですね、ちょっとユーフォルビアなんで乾燥気味に育ててあげて、冬はお水を切っていただきたいんですけれども、冬、お水をあまり切りすぎると、細い根っこが、枯れてしまって、春成長する時期にうまく成長できなくて、新しい根っこを、出させるっていう段階を経ないといけないので、ちょっと成長するのが遅くなるってこともあるんで、冬そこまで、寒くならない場所に置いておくことができるのであれば、お水のやりの回数は、すごく減らしてほしいんですけれども、さっとお水あげたりとか霧を吹いたりしてあげることで、細い根っこを枯らさないで、次の春にうまくつなげるっていうやり方をしてあげた方がいいですね。ただ温度が0度近くになってしまうとか、そういったところに置いておく場合には冬は断水してあげてください。冬お水やりしてしまうと腐ってしまったりとか、株がかなり傷んでしまうことがあるんで注意してください。で、これユーフォルビアなんでカットして挿し木も、できます。上のこの葉っぱの方のですね、こっちの方の枝を、カットして乾かして挿せば、また根っこが出て普通につくんですけれども、こういう風ななかなか開墾の状態にはならないですね。だいたい、開墾植物葉挿しできるんですけれども、葉挿ししたものは、根っこがなかなか太らないっていうのが多いですね。ただこちらと似てる、もので、ユーフォルビアで、クンチって呼ばれたりしているものですね。これですね。これも、カットして、刺すと、こういう感じ。ステラータも、ここまで太りはしないんですけども、こういう感じで根っこが入り組んだ感じにはなるんですけれども、こういう感じですね、クンチ。ちょっとこう、根っこが何個も入り組むような、こんな感じに葉挿しするとなります。ちょっとこう、やっぱりゴツッとした感じのものにはならないですね。ちょっと種類が違うんで、お見せして比較するのもなんなんですけれども、クンチ結構カットしてすぐ刺せるんで、こっちのステラータも、何本かあるんで、またカットして刺したものを、動画で、またご紹介できればなと思います。ちょっと今日、くんち、ついこの間刺したやつがあるんで、ちょっとそちらも見ていただきたいなと思います。この辺ユーフォルビア、
置いてます。ちょっと上遮光されてないんで、棚の上に遮光ネット引いちゃってますけど、こちらですね、こちらくんちって呼んじゃおうかな。で、くんち刺したやつ、こういう感じで根っこ出てますね。これ2週間ぐらい前にこういう感じで刺しておいたやつなんですけど、水が足らないとこういう色、ちょっと赤っぽくなりますね。これ下の方がちょっと腐っちゃったんで、またカットして干して刺したいと思います。一応基本カットしたら、1週間2週間ぐらい干しておいてあげて、まあ、日陰干しですね、こういった遮光されてるところに置いてあげて、根っこが出るまでは強い日差し当てると、焼けちゃったりするんで、遮光まあまあ 50-60% されてるところに置いといてあげてください。カットするとカットした脇からこういう風に出るんで、どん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 増やしていけます。これはくんちですね。でステラタも似たような感じで増やせるんじゃないかなと思うんで、ちょっとそちらの方はまだステラータやったことないんで、今度葉っぱカットしてやってみたいと思います。これもこういう感じですね。もう根っこが盛り上がってこういう感じで開根っぽくなってますね。これ結構なんか下の方からも子供が出てますね。いいっすね。ユーフォルビア他にも結構ホリだとか、まああとちょっと未生もやってみたりしてるんで、またその辺はご紹介できたらなぁと思います。こっちの辺はこの間イタリアから輸入したやつですね。この辺もカットして増やせそうなんで、これも太るのかどうかちょっと実験してみたいと思います。ステラタこんな感じですね。なんで結構葉っぱあるんで、しっかり根っこが出てお水吸うようになったらカットしていきたいと思います。はい、ということで、今日は開根になるユーフォルビアステラータ、あとくんちこちらをご紹介していきました。ユーフォルビアの、動画は、また別の種類の動画もアップしていきたいと思いますので、よろしくお願いします。今日動画以上になりますので、こちらの動画いいと思っていただいた方はチャンネル登録高評価よろしくお願いします。アディオスコバアミゴー。